本日はこちらセリアジェルのホワイトとブラックとベージュとスモーキーピンクを使ってこちらのダッフィーネイルを作ってみたいと思います。それではどうぞ。それではホワイトとベージュを混ぜていきます。ではこの平筆で混ぜていきます。少しずつ色合いを見ながら作っていきます。はい、ではこのぐらいの色合いで塗っていきます。ではライトに入れます。はい、では二度塗りしていきます。はい、ライトに入れます。はい、では次にこちらベージュをパレットに出します。こちらを使って描いていきます。ではライトに入れます。はい、では二度塗りしていきます。ではライトに入れます。はい、先ほど使ったホワイトとベージュのカラーでお顔を描いていきます。ではライトに入れます。
ていきます。入れます。はい、では次にブラックとベージュのジェルを混ぜていきます。ではこちらの筆を使っていきます。はい、では混ぜていきます。ではこちらのお耳にも少し塗ります。はい、ではライトに入れます。はい、では次にこちら細い筆を使って顔を描いていきます。こちらの黒を使います。では口を描いていきます。はい、ではライトに入れます。はい、では次にこちらホワイトとスモーキーピンクをパレットに出して使います。では目の中に白でちょんと点を描いていきます。では口をスモーキーピンクで塗っていきます。はい、ライトに入れます。はい、ではこちらをノンワイプトップジェルで仕上げていきます。ではライトに入れます。はい、こちらでダッフィーネイルの完成です。本日も最後までご視聴ありがとうございました。